あそこ食べないで。はいはい。ごめんごめん。ケンちゃんやめてください。それもやめてください。かわいい。
大丈夫？大丈夫？何したの？毛抜けたよ。毛抜けましたよ。何にびっくりしたの？大丈夫？うん？うん。元気ね。うん。眠かっただけ？疲れちゃった？うん。食べれない？ごめんね。うん。食べれないよ、これ。疲れる？疲れちゃった？スナックしに行く？スナックしに行く？